後にその彼は少しテンションを下げた。それが私を定位置に戻してゆく。メダル狙うなら銀色、相撲で言うなら大関。別にそれほど悪いポジションでもない。一番正しいで私が来る方、一番手になることは脳科学的に難しいらしい。私は見て会いたいって言えるはずもない。だってここにしか居場所がないの。でそれ一番ってそれは誰って問い詰めたってダメなのよ。感覚的に落ち着いた、環境的に落ち着いた、あなたのそばでセカンドラバー。見られる前は優しくて、後になれば切なくて、やはりいつもの帰り道届くのと。みんな惨めだと言うけど、私がいて平気で、別にそれほど不幸というわけでもない。満たされる関係だから満たされたいと願い、満たされぬようにと力が湧くことなどいくらでもあるでしょう。いつも2番でそれは嫌だって言えるはずもない。だって今だは心